はい、お疲れ様です。ということで本日、お久しぶりの建築会ということで、家ですね。まあ、イメージとしてというか、もう大きさ的にもこのちっちゃめのスペースではありますので、結構シンプルなタイプの家が出来上がると思います。なるべくこう噛み砕いて分かりやすい動画にする予定ではありますが、相の変わらずというか、まあ、いつも通りノリが重視で、かなり言葉足らずな建築になりますが、ぜひ本日も最後まで見ていってください。ということで本日もよろしくお願いします。というわけで建築するにあたってですね、まあ、なんとなくこう前回余ったやつだとか、以前こうドズさんで集めたやつみたいな、まあ、使えそうなものは結構余ってますので、主な建材はこの辺の、石レンガであるとか丸石とかを使ってオーソドックスの家を建てましょう。久しぶりにこう家作りするからなんか違和感がすごい。まあ、なるべく形には仕上げるんで、はい。多分なんとかなると思う。はい、というわけで、今から建築していくわけなんですが、まあ一応リプレイオットを回しておきますか。まず柱からですね。よし。ということで、柱を立っていきます。まあ、前回こう適当に測ってはいたんで、そんなに確かで、ね、ちゃんと奇数にはなってたはず。まあ、ちょっとなるべくこうどうなるかわかんないですけど、だいたい5、6ぐらいでもう早速ずれてますけど、まあ、一旦あのあたりの高さで止めておきましょう。高さ的には多分15マスぐらいは多分超えると思うんで、そこそこでかいです。まあ、ただ幅が小さいので高さでカバーしようって感じになりますからね。はい、ということで、もう早速こう柱を立てましたね。今の段階だとただのストーンヘンジと、まあ、このままではもちろん家にはなんないんですけど、これで土台を作るイメージですね。前回ここの下の部分で、こんな感じの石の土台を作ったわけなんですけど、まあ、大体この形が建物にも一応使うことできますので、できれば、ふんだんに取り入れていきましょう。ということで今度は内壁を張っていきます。で、一応まあ自分なりの建築法じゃないんですけど、なるべくこう、細かい装飾は後に回したようなんですよね。というのもこう、建物を作るときに最初からこう、細かい建築を入れていくと、結構やっぱ時間かかっちゃったり、まあ、一応メリットとしては、調整が、都度に行われてるので、かなり、手直しがやりやすいんですけど、その分やっぱ時間がかかるわけで、あまり動画向きではないなっていうので、なるべくこう僕がやるときは、大まかな形をもうチャッと組んでしまいます。で、その後にこう、例えばこうディテールを増やすために装飾を入れるだとか、いろんなブロックの種類を増やすっていうことを、この作った後にやることでなんとかごまかすっていうのが僕流です。まあ、やりやすいようにが多分一番なんですけど、ぜひ皆さんも探してみてください。はい、ということで内壁ドーンということで、これまで所要時間はまさかの6分と、オープニング含めての6分でかなり早いです。これでまあ、なんとなく建物の大きさが見えてくるって感じですね。ああ、見えなかった。こんな感じで、建物の、まあ、外壁というか、もう本当に土台の部分なんですけど、これを一番最初にやってしまうことで、ああ、なるほど、ここに立つんだなと。なんかこう、今イメージしてるのはやっぱこう、中世チックのファンタジー的な建築をやりたいなと思ってるんで、なるべくこう石造りの上に木造があるっていう、あれを踏襲していきましょう。なんかこういうの作ると昔のドズモンワールドを思い出すというか、昔こういうのもうしょっちゅう作ってたんでね。まあ、その感覚を思い出すようにどんどんやっていきましょう。はい、ということで次は、この部分に、まあ、形をなぁ、まあ、前作ったこの、なんていうんですかね、丸い部分使ってもいいんですが、まあ、どうなんだろうな、建築様式を合わせる方が、まあ、街としてはまとまるんですけど。もっとシンプルなやつが一応あるんですけど、本当にこう、階段でこうやるだけでも一応土台として成り立つので、で、上にあと木造のなんか建てるだけなんで、これも一応おすすめではあるんですけど、もしなんかこういう、上をまっすぐにするのであれば、例えば下をこう、ちょっとなんか面白い感じに仕上げるっていうのが、まあ定石というか、まあなんか退屈にならないように、こういうところに窓を開けてあげるみたいな、
こういう風な、土台の作り方っていうものも存在しております。この辺の道もうちょい伸ばそう見せるときもう邪魔でしかね。まあこの辺はまあ正直あんまりどういう風に仕上げるかっていうのは考えてないんで、まあちょっと下と変えてみますか、この家は。まあ、これも、まあ、気分というか、まあ、気が向いたらやってるだけなんで。しかもこういうところとかもハーフとかでさ、うん、こういう風にやって面白いね。先ほども言った通りこういうことを途中で実験で挟むと、建築は無駄に時間がかかりますので、なるべくさっぱりとしたデザインを組めるように頑張りましょう。僕は毎回それで4時間ぐらい沼にしてます。よくないですね。ということで、まあ壁のデザインはこれでちょっと統一してみますか。でこれが一応ベースになるだけなので、これを軸に、また装飾マトリ入れていきましょう。で、あとで入り口も、まあ、この辺ですかね。まあ、とりあえず、仮入り口ということで、ここにでけえ穴でも開けておきましょう。後でやる。後で何とかします。まずは壁から。ということで、まあ、特に喋ることも、まあ、入り口も作ったんで、一旦あのデザインを全体的にやっていきましょう。で、一応、まあ、今回のなんか商業都市というものが、なんかまあ、テーマにはなってますんで、あんまり暗い色ばっかりは使いたくないんで、まあ今後の使っていく色とかでいろいろ調整していきましょうか。ということで、まあ、これで全方位に同じ柄のやつができましたね。こんな感じでこう、建物するときはこう、ワン区画のデザインさえ決めてしまえば、だいたいこう、コピー&ペースみたいな感じで、まあ、同じデザインをこう、つなげてあげることでそれっぽくはなるので、なんかまあ、建物作り毎回困っちゃうなって人は、一回こうコピペじゃないですけど、一回一つのデザインを考えてみてそれを伸ばすっていうのをやってみてください。今直したところはやりませんです。ということでこれで土台部分が完成ですかね。まあ、この上の部分に実際にこう石の土台ができたので木の建物を建てるっていうのをやっていきます。まあ、イメージ普通のまあなんて言うんでしょうね、建物の高さ的には本当15階15マスぐらいだ、15階じゃねえ、本当にそこそこな高さで、まあ、そこそこなスペースを確保し、それなりの見た目を維持するっていうのが、ズボラ式建築の、最大の特徴でございますから、後半というか、まあ、今から、普通に上の部分を建てていきましょう。装飾は後。まあ本当のことを言うと、もうちょい高く作ってもよかったなっていう。ちょっとひよったね。まあ、次やるときもう少し高めに作りましょう。ということで次、2階部分の柱を立てていきます。その前に足場取ってくる。はい、ということで2階部分。このラインぐらいですかね、大体。で、多分つなぎの部分が多分不自然になったりしてしまうと思うんですけども、それも、後々の装飾でごまかしていきましょう。ここも、ちゃんと偶数じゃなくて奇数でつながるようになってるのは、ちょっと試したからです。多分使われてねえと思うけど、回す前に一回ちゃんと木材を置いてチェックしました。なるべくこうな、わかりやすい動画を撮るためには、ちゃんと、なんか下見であったりだとか、クリエイティブで試作っていうのはややいい話なんですけど、この男、なかなかそういうめんどくさいことが嫌いなもので、すぐ何かズレがあったらそういうものですって言い張るもんですからね。なるべく、今回の動画はそれが発動しないように、お祈りしながら作りましょう。はい、ということで、とりあえず柱をだいたい6ぐらいですかね。数えてません。目視です。目視で多分あれは6。6伸ばしたんですけど、どうだろうな、ちょっとのっぽな気がするから5でもよかったような気がするんですけど、まあ、気にしたら負けっすね。出ました。こういうところです。この男はすぐこうやって考えることをやめます。で、一応もう、なんとなくこう、建物の形が見えてきたと思うんですけど、この真ん中の柱ですね。ここ。ここだけは、結局屋根の真ん中の中心になるので、もう少しどんどん高くしても大丈夫です。屋根の形にもよるんですけど、倍ぐらい伸ばしても全然、違和感はないです。で、こっから2階部分をまた制作していくんですけど、次やることが、梁って言うんですかね。
この横の部分を通してよりちゃんと建物っぽくしましょう。ということで、まあ、せっかくちょっと一番高くなったんだったらな、ここもちゃんと有効活用させてもらおう。はい、ということで、横の柱、果たしてこれが梁と言っていいのかどうかわかりませんが、梁みたいなものが通りました。で、なんでこう横の柱だけ向いたかっていうと、まあ、なんとなくこう色の変化があってもおもろいかなっていう感じで向いております。別に向かなくても大丈夫です。で、これからまあどんどん屋根張ったり2階の壁張るっていうことをやるんですけど、まあこの何でしょうね、前半の段階で大まかな形が見せればいいなって思っているので、まあ、一気にちょっと屋根のとこまでやってしまいましょう。で、この真ん中の部分の柱なんですけど、結局またどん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 伸びていくような気はしますので、なんとなくの高さで止めておきましょう。だいたいこのぐらいかなっていうのに伸ばして屋根の形でどんどん調節がいいので、まあ、今回作るやつがちょっと尖ってるタイプの三角屋根なので、切り詰まったはまた別ですね。まあ、そもそも洋風建築なんで和風建築のやつ出してももうしょうがないですけど、よくあるこんな感じのこうこう尖ったタイプの屋根を建てます。ということで、まあ壁も張りつつ適当に組んでいきましょう。で、今回の建築でネックになるのが、この滑らかな砂岩と呼ばれるもので、これ自体は砂岩を、一回焼けばこれになります。で、このブロック自体がですね、かなり癖のないというか、まあ、なんつうか漆喰みたいな壁の色してるので、かなり、洋風建築と相性がいいです。で、本当だったらエンドレンガだ。エンドレンガも、なんつうんだ。こういう、洋風建築の壁に使っても塀が使えるのでかなりいいです。だからまあいつかこうエンドラが討伐された時にエンドストーンレンガを取りに行くって動画も撮りましょう。まあとりあえず今回はこのしばらく滑らかな砂岩を使って、建物を作っていきます。いやー、これがまあ仮拠点にはなるんですけど、まあ、とりあえずね住めやいいっていうのはあるから一旦また壁を張っていきましょう。で、問題なのは絶対にこの滑らかな砂岩は足りなくなるっていうことですね。今のうちやっていきましょう。こいつはいかんだ。本当は、こうね、ここら辺にももう一回改めて柱、まあ、通すっていうこともやっていいんですけど、滑さが間違いなく足らんくなる未来が見えたので、一旦ちょっと、ここ節約っていう意味も兼ねて、一旦開けとく。これまた後で考えるんで。はい。さあ、準備はしてきたと言っていたが、どこで言ってこいつは間違えたのか。さあ、どんどん準備のボールが剥がれていきます。まずいんだ。これ間違いなくまた、坂取り壁になるな。毎回こんなんなんだよな。ああくそ。持った方だろ。ない割には、まあ、持った方さ。しゃれ。できるとこやっていきましょう。まあ、例えばこういうところにね。どうだどうだ、洋風建築にこういうところに、まあ一本柱取ってるか。こういうところにも、まあ柱を通してしまいましょう。なんかあんまりここもやりすぎちゃうと結局なんかね、ごてごてになっちゃうんで、なんかやりすぎない方がいいとは思うんですけど、まあここもなんか、好みな気はするなっていう。砂岩取り行きますか。まあ敗北はしたんですけど、まあ今の状態を見せるとこんな感じですね。こうぐるーっと見渡してみて、まあ特にこう、まあ凹凸も作れたんで僕としてはまあ、旧大点ではあるんですけど、また後で2階の部分にも階段じゃねえや、窓つけたりだとか、まあ模様とかつけても面白いと思うんで、その消息も、まあ後半で一気にバッてやっちゃいましょう。前半はベースを作ります。一回だけ中途半端になんかいじったからなんか、それが逆に違和感なんだよな。よし。一旦預けて、砂岩取ってきます。はい、ということで砂岩取りきました。全部壊します。多分、あそこら辺にカズさんが作られていた、聖職者の村があるんですけど、村島まあ、島だな。ここら辺ももうなんか誰かがもう整地した後でしたので。誰かがっていうか多分俺がやったのかな。なんか昔の俺がやった記憶もなきにしもあらずって感じなんですが。せっかくなんでこの辺も
砂岩を開始していきましょう。あの多分砂取ってあのやめた場所ですね。ちょっといつ聖地ブームが来てもいいように真っ平らな場所を俺いっぱい作っておきましょう。でもうご自由にお使いくださいと言えるぐらいにはね、まず聖地したいね。まず勝手に設置していいのかって話なんだけど。なんか気のせいじゃなきゃ毎動画なんか絶対何かしら掘ってるんだよな。気のせいかな。そういうことばっかやってるから毎回撮影時間が伸びるのではっていう。ひどいですね、相変わらず。さ、なめさを使うっていうのはちょっと前から任せたはずなんですけどね。この男砂取るので必死で何も覚えてませんでした。相変わらずです。ドズボンワールドやってた時も同じようなこと言ってた。なんであの時は素材が切れたら俺はおとなしく動画を撮るのをやめてた。ある意味成長したな、ちゃんとやりきってんだから。ちゃんと集めます。ちゃんと集めて立てます。はい、ということで集まった帰宅。何やかんやってたらまた滑らかな作業が焼けたので、続きやっていきます。さあこれはどこまで持つのか。ここからまあどうせもう屋根の閉める部分には入るので、まあ、そんなに、まあ、長引かんとは思うけどね。まあここで沼るのが、建築の面白いところというところで、ビャッとやっていきましょう。はい、ということで壁できたので屋根のとこやります。次は屋根です。まあ本当にフルブロックばっかり使ってやってるのでそんなに難しいところはないんですけど、まあこれだけでも十分家の形にはなってると思いますので、そしてなんかどうでもいいぜやっはーっていう人はもうこれで締めましょう。屋根つけます。もっと言えば屋根も別にマイクロエネルギー必要ねえからな。こう言ったらもう俺の動画スタイル全否定になっちまうからあんま言わねえけどさ、まあやりたい人はやりましょうって感じでいきましょう。ちなみにここにずっと映ってる葉っぱですね。前回デストロイ失敗した生き残りなので、まあ、許してやろうというか、その生存能力の高さに免じて、まあ、今は見逃してやる!いつか覚えてろ!ということで、ここに屋根を作るんですが、まあ、なんとなくこうフレームを作った方が見やすいような気はするので、適当に、この辺。嘘。階段でいいか。さあせっかく高さをずらしたというのに、これはもう一個柱伸ばした方がいいな。さてはもったいねえな。せっかくこの隙間を作ったんだったらこの隙間を生かして模様に組み込んだ方が絶対かっこいい気がする。1マス足します。バレへん。大丈夫。問題ない。はい、というわけで屋根か、フレームの外枠だけがつきましたね。普段だったらこう下の部分、ダークオークのハーフとかあのフレームの上合わせやってるんですけど、今回ちょっと挑戦というか、まあ、なんとなく屋根の色に合わせてみたって感じですね。うまい角度で見れば屋根があるようには見えないな。はい、見えませんね。すいません。真ん中の柱も伸ばして屋根を完成させましょう。はい、というわけで真ん中の柱もここに合わせて伸ばしてあげて、反対側も同じように上げてあげましょう。まあ、こういうとんがり屋根作るときというか、まあ、屋根作るとき大体そうなんですけど、ある程度の高さまで、まあ、慣れるまでは、こう同じ動きを反復でやるっていうの結構大事で、たまにあるんですよ。適当にやると高さが合わねえっていうのが、そのためにこう例えば、まあ、3つこの作りですか、ハーフブロックを置いて階段を置くっていうのやったら、反対側にも行って同じことを全くやるっていう、まあ、これしてけばとりあえずズレっていうものは多分なくなると思うんで、慣れないうちは、こういうことをしながらこの高さが合えばいいんで、これで綺麗な屋根を作っていきましょう。今から実際にこの屋根張るところから終わっちゃいますか。それが終わってからまあこう適当に、まあ内装はまた今度でいいや。外装の細かいのやりましょう。一本の動画に詰め込みすぎても良くないと、まあ、肝に召しておりますので、まあ、今回は外装編っていうぐらいで収めておきましょう。決して
内装の案が浮かばないだとか、まあ、また今度でちょっといいかなとか、今眠いしなとか思ったわけでは断じてございませんっていう。断じて違うぞ。違うからだ。はい、というわけで、この辺も、横に合わせというか、まあ、この、どうせ見えなくなる位置ではありますが、一応上げときましょう。で、ここも一応まあ、今は適当に上げてるんですけど、まあ、なんてでしょうね。またこう、横に合わせて、不自然にならないように柱を通して上げるっていうのもやってもいいんで、まあ、適当に上げながら考えましょう。バランス見つつ。まあ、この辺もなんか、適当に、細い装飾は後でやればいいと思ってるので結局また大まかなところは今やってしまいましょう。はい、ということで屋根張り終わったんですが、まあ挑戦はしなくてよかったなと。この下に張ってる部分は多分ダゴンやった方が多分かっこよかったっすね。気になる方は剥がしてしまいましょう。これでまあ大まかな外装が出来上がったので、実際にこう細かいこういうなんか何もない部分をいじっていきましょう。こういうところもまだまだいじれるところいっぱいありますので、今日はそれまでバッてやります。はい、ということで、なぜここ一回無事にいたかっていうと、ここにも凹凸をつけたいからですっていう。果たしてこんなに凹凸つける必要あんのかって気もしますけど、あーこれ絶対最初のうちやっときゃよかった、すげえめんどくせえ。こんな感じで階段を行っての、トラップドアですね。これが3段階で凹凸がつけられるので、凹凸ジャンキーな人方にとってはこうやったぜっていう、全員関係っていう状況になりますので、ただ問題なのはこの柵の部分も後でやればよかったなっていう、先にやったことでこういう弊害が出ましたね。最初にやる何やんなきゃいけないと、これを絶対にやってきます。はい、ということで、まあなんとなくトラップドアと階段に変え終わりましたね。で、これもまあ前回話したんですけど、こういうところに次はひび割れた石レンガだとか、安山岩とかっていうのを混ぜ込んでいく作業をします。で、なんでこれ最初からやらないかっていうと、まあやりすぎてバランスがおかしくなる可能性もあったりだとか、まあとりあえず最初はまず、まあ、テンプレートの状態を多分見せた方が多分わかりやすいかなっていう気がして、こんな感じですね。で、ところどころ本当は苔むしですとかも入れたいんですけど、残念ながらツタの在庫がゼロということで、いつかやります。ので、しばらくはこの、ひび割れた方だけで頑張りましょう。ということで、まあ、この面ぐらいしか、まあ、対してやってないんですけど、まあ、土台の部分がより細かい手が入ったって感じですからね。こういう風に石だとか、安山岩を混ぜることだったり、こういうひび割れたやつを混ぜたりと、なんたらこう、場所によっては、こう、ちょっと挑戦にはなるんですが、まあ、こういう石レンガを混ぜ込んでも多分面白いとは思うんで、自分の中の、ベストを見つけましょう。まあ、こういうのは、ま、やってきて、まあ、これがいいかなっていうのを見つけるとか多分ちょうどいいと思うんで、まあ、このぐらいの土台は押さえておきましょう。次、2階部分の壁。今のところただのスルメみたいな形になっちゃってますので、またよりデコボコさせたりだとか、まあ、なんか窓つけたりっていうのをやって、より家っぽくしましょう。まあ、ここも特に大したデザインは決まってるわけじゃないんですけど、まあ、なんとなくこう、凹凸をつけた方が、やっぱり、気持ちいいというか、やっぱ最高だぜっていうことで。こんな感じですかね。どうなんしようね。ここも本当に結構好みのレベルだからな。ちょっと、デザイン考えてみますか。あ。そういえば、いつか連れて帰るって言った村人まだこんなとこにいたな。ついでに連れて行きますか、今日。ほっ。わざわざこっちまで来たのに上流がありまして、よいしょ。スイートベリーが、いででででちょっと、装飾にやっぱ使うといい感じになるので、これを取りに来ました。帰ります。あとは骨粉で増やしましょう。はい、ということで、ウェルカム。二人目の村人。さあ、これでまあ、いずれまた増えるという希望も乗せつつ、続きやりますか。別に今掴んでいいっすわ。はい、ということで、内装はやる予定はないんですが、まあ、2階に上がるためにも、まあ、とりあえず内装は多少はね、床、2階の床ぐらいは貼っとかんと
まあ、移動がめんどくさいんで。本当だったらやりません。本当だったらやらないんだけど、本当だったらやらないんだけど、仕方あるメイト。今だけの特別な床を張っておきましょう。昔はね、こういう、次回に分けますっていうのもそれはちょっと言い訳がましかったんですけど、もう今はもう堂々と言いますから。眠いですと。どっかのアホはさっき、眠いから別にやらないとか言ってたらそういうわけじゃないんですけどね。なんかそういうこと言ってた割にやっぱ結論眠いっていう。堂々と言えば、いいんですよ。終わらせます。で、一応今回の建築がこう、内壁、外壁って感じで分けてるので、まあこう、柱の部分が今一番ずれちゃってるんですけど、これが気になる方で、かつ原木学園それなりに使えるって方はこう、生やしてあげてください。これも原木に余裕がないと正直できないんですけど、次回言えばよかった、こういうのも。まあまあまあ、今回はな、特別編なんで、はい。やれるとこまでやる。はい、ということで、ここも、まあ、別にデザインもなんか決まってるわけじゃないんですけど、適当に行きますか。なるべくデカめの窓の方がやっぱ気持ちいいんで、それだけちょっと気をつけながら。こんな感じですかね。まあ、正直ここの部分に、なんだろう、こう、スイートベリーを植えたい気がするので、まあ、ここ、この部分ですね。ここもうちょい高めにしてもいい気はする。まあどうせここにガラス張るからまあ見えないっちゃ見えないんですけど。まあ、どうなんでしょうねっていう。とりあえず2階部分がこんな感じですかね。まあまだここら辺に柱通して、ちっちゃい屋根作るっていうのをまだやるんですけど。3階部分の、なんでしょう、部分にもまた窓をつけるので、ついでにやってしまいましょう。はい、ということで、まあ2階の部分に窓足したいぐらいですけど、下からだとすげえ見えづらい。まあ、こんな感じで、ちょっとかなりシンプルな作りになってるんですけど、まあここに屋根を足せば、まあ、それなりに馴染むんじゃないかな、ということで、フェンスを作ってまいりましたので、さっと作ってしまいましょう。なんとなく、横の柱適当につけたが、一個下の方が気持ちいいな。まあ、結局は、こういう修正が効くからまあ、大まかに作るっていうのがやっぱ、楽っちゃ楽なんですよね。というわけで、まあ、ただもう、建物の形としてはだいぶ見えてきたとは思うので、あとはもう本当に、何でしょうね、この仕上げをどんどんやっていくだけなんで、もしかしたら全カットっていう可能性もあるが、見せられるとこは全部見せましょう。で、やりたかったのがね、こういう、階段をちょっと柱のとこ置いて、こうトラップドアで、ビャッてやることでちょっと丸みが帯びる計算なんですよ。まあ、計算なんで離れてみないとわかんないですけど。これ、いい感じにいったらな、他のところでもちょっと活かしたいんで、ここで試しておきたい。そして出れなくなる。やんなくてもいいな。多分ダークオークじゃなくて松の階段の方が多分色的には合うな。あんまりこう素材を使いすぎると似たような絵立てるのがめんどくさくなるんでそんなやりたくはないんですけど。まあまあまあ、最初の拠点ですから、多少はこだわってもいいでしょうっていう。仮とはいえね、いっちゃん最初なんで。はい。さあ、今度の色合いは完璧だが、まあ、これがどうなるかよなっていう。ぶっちゃけと言うとなかったも別にいいんだよなっていう。まあ続きやりますか。手を入れれば入れるほど上のアカシアの部分がすげえ気になるけど。まあ、まあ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 、気にしすぎは毒ですから。まあ、この今作った、なんでしょうね。こういうところを、まあ、全体にやっていくっていうのが、もう後半の作業なので。まあ、最後のお披露目の時にまとめて、紹介いたしましょうか。動画時間がそろそろ2時間超えるんでね。これ以上ベラベラ喋ると、
僕の命が危ないんで一気に完成させます。はい、ということで、いやー多分まあさっきの段階から30分ぐらいですかね黙々と全面にあの装飾を施していました。ハリポテでもよかったんじゃねえかと途中でも何度も心が折れかけましたが、なんとかこう全面に装飾が終わったのでお披露目となります。ということで殿下の宝刀カケモット、相変わらずカケモット目が焼けそうになりますが、オルテファブリックにしたことによって多少、見やすくなってはいるような気がしますね。多少軽いです今までに比べると。まあこういう歌話のもあれですから、ということでお披露目がこちらになります。ドカーンと、いやーまあちょっとこの位置だとちょっとあれなんで、ちょっと違う場所から見ますか。こんな感じでちょっとこうやりたいことをもう全体的に散らしまくるっていう、なんでしょうね、野菜増し増し油辛めみたいな、そういう建築になりましたけども、まあなんかこういうワンパターンで作れる建築っていうのもあるんで、これパーツとして覚えておいてもらえると、いろんなところに幅が効きますっていう、基本的にゴマス開けは、だいたいまあこうテンプレが効くのでというか、まあ、ゴマス開けで生開けでも全然変わんないんですけど、まあ、とりあえずこうオーソドックスな感じの、まあ、中世の家って感じになりましたかね。で、まあ、こんな感じでね、次回あたりでなんか装甲みたいなの作って、ちゃんとした荷物預ける場所を作ります。で、掛けモッドでもどうにもならなかったのが内装でございますね。ガランドでございます。これもなんか3年2年ぶりぐらいなんですけど、ガランド建築っていうものを私たしなんでおりまして、建物を作ったら中身がガランドになると。はい次回内装行きましょう。いやーこう夕日をバックに撮るとまたなんかこう雰囲気があるような建築になったんじゃないでしょうか。であとはこうなんか周りに建物がどんどん入ってくると、こういうのが街って埋まっていくというか、まあ、映えるんじゃねえかなっていう、今回のテーマは、テンプレが効く家という、まあ、ちょっとまた隙見て湧き潰したかもしれないとは思うんですけど、このタイプをしばらくは作っていこうと思います。ということでこれで記念すべき、まあ、仮拠点が完成ではないんですけど、まあ、見え張るぐらいの大きさにはなったので、次回いよいよ倉庫を作ります。まあ倉庫を、作るんですけども、一応ちゃんと、まあ、貿易の街ということでそれっぽく見えるような倉庫を作りたいなと思っておりますので、実用性とおしゃれの、まあ、設置みたいな、まあ、そういうものを作りましょう。ということで喋りたいことをベラベラ喋りまくりましたが、まあ、そうですね、あと建築の細かい説明とかもいつかするっつってしなかったら、まあ本当になんかこうねトラップドアとか、それをとにかく使って凹凸を再現したって感じになりますね。それに続きます。ということで本日も最後まで見ていただきありがとうございました。長くなりましたが、また次回、また次回もまたよろしくお願いいたします。それでは。